山村明義の噂の真相、財務省とオウム真理教というお題で、おなじみ山村明義先生をお招きして番組を進めたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。凄まじいタイトルですね。すごいタイトル。すごいタイトル。山村先生のリクエストです。ああ、そうでしたね。それは、ほとんど今週の財務省と化してるんですけど、はい、いや、でもう我々財務省ウォッチャーの先駆けとしては、クララの番組をいろんな週刊誌がそのまんまあの記事にしてるみたいな。そうなんですよ、超後追い記事ばっかり。半年ぐらいうちが早くて、はい、で3ヶ月2ヶ月、はい、はうちがやったやつをその後にやるという。こんなに どうなってるんですかね、もう今のマスメディアっていうのは。やっぱりあのシゲリン様はあのこの番組を見て喜んでくれるんじゃないかなと、いや我々だけ減税みたいなことをちょっと、我々が野望を作ってあげたというですね、もうやはりね、もう次のね日本の支配者は岡本様しかありえないと、ね、はい、ことをいち早くね訴えていきましたけれども、そうなんです。でとうとうですね、はい、あの産経までが毎日に続いて、はい、あのシゲリン様は時間ってやりましたね。やりましたね、しかもあの翌日休館日を狙って、はい、ネットで朝5時、本紙後追いせず。そうなんですよ。だから洪水、まあ、西日本のですね、あの、はい、例の洪水と、それとあれですね、あのオウム真理教事件と、はい、それとその同日にあの、はい、こっそり財務省人事を産経が打ってしまったっていう、はい、で、まあ、みんな偉い拘束ですけど、これどうなんですか。いやだからもうあのもう外れまくってますからね今回。みんなご承知通り、はい、なんか山本先生最初から、まあ、普通に財務省は岡本で行くみたいな話でした、一周回ってなんか、はい、元に戻ったっていう。元に戻ってるって。いやだから最初から言えばよかったんですよ、あの、はい、誰がキーパーソンで誰がこう決めてるのかとか、はい、あと報道のスタンス、ネタ、あ、情報源とスタンスですね、はい、でそれをちゃんとこう明らかにしないと読者視聴者が困ると思うんですね、はい、でもうやたらめったらあの、まあ、投げれば当たるみたいなですね、はい、だそういうやり方してるともうメディアも信用なくしますん で、はい、でメディアの人が言ってるんですけど、今回財務省人事が2点3点したっていうふうに言ってますけど、はい、マスメディアが2点3点したっていう。なるほど。これが正しいんですって。いや日人人事の時ありました、実はあのシゲリン様の情報操作に引っかかっちまった、はい、そうなんです、ね、そうなんです。だから、はい、本当あのーまあ、麻生さんっていう人をちゃんと、はい、シゲリンと麻生さんとこの2人を見てれば、はい、ちゃんとこう今回の人事は読めたんじゃないかってですね。安倍さんの政治界にはなかったんですか。あの私が聞く限りもう最後の最後まで何も言わずに、なんか今井さん院が含めてたとかそういうのはないですか。そうなんですよ。だからあの今井さん勝手にリークしまくってですね、はい、でそれで右往左往、特に最初の星野さんは、はい、まあ彼なんでですね、はい、で結局だからそれに釣られたメディアはわーっと売っちゃって、でそれめあの、ま、負けじとその日経が出てきて日経朝かって言っちゃったんですよね。こんなに時期時間人事で名前が挙がったのは史上初ですからね。そうなんですよ。一応私も財務省150年の歴史を見てる端くれとしてはですね、マックス2人ですよ。3人上がった時ないですよ。直前まで2人なんで、主計局長が次回になるってもう戦争起きてもやるんですから、ね、いやもうだから本当あれですよね、まあ、こう財務官が出てきて、まさかとかも、この世の終わりかと思いましたよね、はい、いやもう本当なんか今回はあの、ま、マスメディアの皆さんも反省しなきゃいけないっていうのは間違いないと思いますよね、はい、まあまあ、やっぱりあの財務省ダービー見なきゃダメだって。そうなんです、そうなんですよ。じゃあ基本を覚えなさいっていう、はい、っていう感じですね。それでですね、まあ、シゲリさんは確定ですか、これ。あの私は確定だと聞いてます、はい、私は常に分からないと言うんですよ、私は予想外したことがない、そうですね、予想したことがないんですか、全部に貼るという、いや何も分からないとしか言わない。あ、そうですね、当たることもない、外れることもない、いやもう本当だからそれが一番正しいこう会議精神で、ね、自分の専門じゃないですかね私。ああそうですかね。だからずっとやってるじゃないですか。ただ趣味ですから私。いやいやいや、アマチュアですから。いやいやもう、そんなことよりですね、山本先生、はい、あの麻生のピーと言われていた浅川雅嗣さんが、あの事務次官のところがもういい加減もう財務官も辞めて財務省クビになるみたいな、だから別に似合っててませんよ、はい、はい、ね、みたいな話あるんですよ。それ本当ですか。そうなんですね。だからあの財務官を4年目に行くんじゃないかって言われてたんです。さすがに4年目はないだろうということで、まだ事務次官のところが財務官も、
もういい加減どいてくださいと。そうですね、岡本の上に先輩はいらないという、はい、福田さんだったから先輩として残れたと。そうなんですね。で、はい、で年次まあ遡れるとは言ってましたけど、まあ浅香さんでいいじゃないかっていう人はあのかなり多かったんですけど、はい、まあ麻生さんの本意ではなかったっていうことですね。なるほど。じゃあもうこれ竹内昇格確定と。ああそうですね、はい、え竹内さんでもうここは、そんな私喜んでやりしてる。いやそんなね、はい、浅川さんねお疲れ様でございました。いや、まあ、でもあの秘書官やって、まあ、麻生さんが浅川さんをあの、まあ、使ったと、はい、使いたかったっていうのは間違いなかった。なつまりいや私ですね、なんか文藝春秋とかがその安倍官邸が岡本で決まり、はい、麻生さんが浅川で押してるみたいなことやってるじゃないですか、でそれであの安倍さんが押し勝ったのかなとか、うん、あの麻生さんが俺辞めてやるから浅川直にしろって言ったの、安倍さんが、ね、あの浅川お前残してやるから浅川クビだみたいなやり取りあったのかなと思ったら全然ないんですね、ないんじゃないですね。せっかくあの首相官邸の政治介入だとか番組やろうとしたのが、だから麻生さんという人はもう男気の塊なんですね、はい、で要はその財務省が言ってるそのまあ岡本が本命だっていうからには、はい、岡本、まあ、今回あの文書偽造問題でケチをつけられてんだったらそれをクリアできるんだったらいいじゃないかと、はい、まあ、こういうふうに言ったって言って言われてるんですね。なるほど。だからあの一応岡本氏はあの官房長時代の文書偽造を直接指示したっていうわけじゃないと、はい、あでもそれ本当に官房長なのに、あの理財局だけでやられてるんだったら、官房長無能ですよね。いやそうなんですよ。だから文書岡本様がそんな無能なことってあり得るんですか。無能っていうか要は見てなかったっていうことですよね。それはもうちょっとね、あの枝野さん出番ですよ、田町さん出番ですよ、国会で追及するんですよ、ね、あの安倍さんのことを森陰で追及して岡本って名前出さなかった、あなたたちは売国奴ですからね、だから自民党席からねやじればいいんだ、ね、お前財務省でからいくらもらってんだみたいな、ね、そうなんですよ。だからまあ、森かけの森の方ですね。だから森の一番のポイントここですから、はい、そうですかね、だからこれ岡本さんが森かけ沈めてくれるかもしれないですね。そうなんです、そうなんです。だから一緒にねもう棺桶まで沈めちゃうんじゃないかっていう、はい、ね、いやこれで枝野の玉木が岡本って名前をね、何回出すかってね、あちなみにあのいつものコメント職人の皆さん、この番組で我々が最後ね岡本とか茂林とかね、何回出すか数えてくださいね、はい、はい、いやもうだから茂林王国ができもう麻生さん の、ちゃんとお墨付きのもとに出来上がったと、はい、我々も納税者として岡本様に税金を納めない。そうなんです、そうなんです。な日本国に、ね、税金を納めると勘違いしてる人いますけど、ね、日本あの財務省に納めるんですね。財務省の支配者って岡本様ですからね、もう税金の使い道を決めてくださる方ですね。いやもう収税あの納税を岡本納税っていう名前、岡本納税っていう感じ、ね、岡本増税、いやそこはって我々は慈悲の心をね求めて、なんか御所千度参りのごとく財務省行きましょうか。あそうですね、岡本様、はい、いやむしろ例えばこう来て、はい、お願いします人民服着て岡本さん、ありがとうあるよみたいな、そんな感じで。いや、はい、でも増税はどうなるんですかね。いやちょっと、ま、でも私それ、まだ分かんないと思うんですよ、ポイントはですね、はい、安倍さんの性格がチャランポランである。あ来年7月参議院選挙あって10月増税じゃないですか、なんか3ヶ月前になって急に増税やめていいですかって選挙やる可能性がゼロではないです、だから私に聞かれたら全て分かりませんって答えますけど、ちょっと頭文字を見習って分かんない理由をもっともらしくしてみようかな。ああなるほど、なんであいつは毎回毎回予想すんだと、あんだけ完璧な分析して毎回外すやつで、ヒラリー騒動の時どんだけ私が偉い目にあったか、3日間ドリザー番組やりましたからね。ありました、ありました。反省とか言ってます。3時で反省してましたよ。あ、それそうそう。あの山添先生、はい、何でしょう。あの事務次官もこんなに盛り上がると思わなかったんですけど、そもそも今回、市警局長人事がこんな盛り上がるって我々財務省ダービー飯馬やったじゃないですか。そうなんですね。つい市警局長、茂林様の下の皇太子殿下はどなたになるんですか。いやだから太田さんとかいろいろ言われてたんですけどね、はい、理事局長が横滑りしてくると、はい、でも私が聞いた話はもうこのままだと壁さんなんかダービーで私が、ね、
行っちゃいましょう。行っちゃったのが当たってたっていうですね。はい。でも分からないと言いながら常に当てて。いやまだ決まってないですけど。いやいやそんなことないですよ。いやいやもうでも多分間違いないと思いますよ、ね。いやだから歴史的に見ればこれは、まあ、順当には岡本壁ですからね。そうですそうです。定石って言ってる。定石ですね。予想じゃないですよ。いや、外れたからって何もやりません、ね。はい。だからダービーって名前つけてるから予想番組だと勘違いしてる人いるんですけど、我々は先の魚に財務省人事を使って天下国家を語ってるだけですからね。うん、ああそうですそうです。予想はあの演出ですから、あとなると壁さんが指定局長というか、はい、我らとベリアーノはどうなんですか。ああだから結局国税庁の次長クラスに行くしかないっていう話になってですね。国税庁長官にもなれない。いやだから財務局長とかマスコミで飛んでますよ。だからもともと3段階合格とか言われてたじゃないですか、はい、で3段階合格だとそのグラスなんですね。もう初代北朝鮮大使ってことですか。ああそうですね。もう、ベリアーノという名前で、はい、北朝鮮に増税してくるみたいな。ああそうですね。向こうから金取ってきてもらったんですね。みたいな本当に、はい、もうさらにガッシャ増やしそうな勢いで。いやいやそうですそうです。もう北朝鮮だったら粛清されますよあんな人。召し上げてくるというみたいな感じで、なんかまあということで、まあ、財務省人事でこれでどうやら、まあ、岡本さんというのはあのもう2週間で国会閉じちゃうんで、もうそろそろ一気に動き出す。そうですね。まあ、あの金融庁が遠藤さん、利秀さんという方が、あ、森信彦さん、ね、そうですね、森さん飛びましたんで、まあ、あの、まあ、金融庁決まれば、そのすんなりと、まあ、あの、まあ、おそらく7月の 20日前後。はい。でそれからもう遅くても8月の上旬6日まで。いよいよダービー答え合わせ編の季節が、そうですね、近づいてきましたね。もう頭持最高輪っていう、もうあのエンドまでちゃんとこう、ね、やるということでいう感じで、はい、ね、我々が散々岡本各市をさせなかったという。そうなんですね。ことにね、岡本の名前出すのやつはジャーナリストじゃないとかひどいこと言ってますよ、ね。いやー本当ですね。53回も52回ですね、はい、52回行っちゃったら本当になっちゃったっていう、はい、みんな言うようになっちゃって、いやでも本当はあの地上波まで言うようになりましたけど、はい、まあ、メディアの流れってあって、うん、ネット、タブロイド紙、週刊誌、新聞、テレビ で、ええ、でようやく NHK まで来ましたけれども、はい、やっぱりネットっていうのはそういう意義があるんですよね、うん、だネットはあくまでゲリラで正規軍のテレビや新聞にはかなわないんですけど、うん、ゲリラにはゲリラの戦い方がある、ええ、それはまあ視聴者の皆さんに学んでほしいなというつもりで番組やってますが、はい、でですね、山本先生、はい、あの後半は山本先生の持ち込み企画なんですが、ええ、あの財務省と大虫、はい、でなんか聞く人が聞いたなんじゃこれはという。そうなんですよ。まあ、90年代にですねよく、はい、あのオウム真理教事件があって、はい、まあ、あれが95年6年ですね、はい、でそれで97、8が、まあ、いわゆる金融不あの、ね、危機と金融不祥事っていうですね、はい、セットになるんですけど、はい、でその時に、まあ、財務省って結局サティアンじゃないっていう話になってですね、はい、でどういうことかというと、もう、あの人間の職場ではないと、はい、人間の住むところではないというですね、はい、でそういう意味と、まあ、地下にあのホテルオークラっていうホテルがあるんですね。私もちょっと一回泊まらせてもらったことがあったんですけど、まあ、仮眠所ですよ。仮眠所あのゴキブリだらけで言うと、シャワーがあってですね、もう、はい、汚いところでございますけども、うん、でそこに行くとやっぱりあの、まあ、その当時オウム真理教の信者たちはこういう暮らしをしてたんだなと失礼ながらですね、まあ、そういうのがだんだん分かってくるという。でもそれは、あの本当不潔な環境でも頑張ってた時代なんです。そうなんです、そうなんです、ね、はい、まあ、今もう少し良くなってます。あと酒税局も財務省の北朝鮮とか言われながら、はい、そうなんですね。いやでもまあ本当あの昔の官僚ってあの特に財務省なんか国民にどんなに嫌われてでも、うん、あの天下国家のためにやるんだって言ってて、ええ、で消費税やった臼井伸明後の次官なんで、はい、あのニュースステーション出て行ったあの久米宏さんにおちゃんされてでも、ええ、それでもあのど下手な喋りで、とうとうと増税の必要性言ってたから言ってましたね。ながらあっぱれでした、今何ですか、もう隠れようとはね、そうなんです、そうなんです、福田さんとかどこ行っちゃったの、純さんの天下り引く手余ったらしいですよ、ああそうですね、いやというのはあの福田さん引き取ったらもう一生財務省からね、あの頼み事聞いてもらえるっていう、国税から何からですね、何から、うちはあの福田さん引き取ったぞあの状況、いやうちで出しましょうかっていう、そうね、あのチャンネルぐらいあの福田さんあの番組作りますんで福田の言い分っていう、でそのまんまあの書籍化するみたいな、書籍化すると一応出版社とは付き合い深いね、あのネット番組ですんで、福田さんお待ちしてます、はい、
絶対来ないだろうなと、まあ、ああそうですね、はい、まあ、とにかくサディアンっていうのが、まあ、財務省の呼び名になってて、はい、で それでまあ結局あのすごいこう過酷なですね、はい、あの職場担当あの環境に耐えながら仕事をするということを、はいはい、財務官僚自体が自身がこう自分たちで誇りにしてたっていう時代がありましたですね、うん、山本先生直接見て、いや私物の本でしか知りませんけど、だってあの女性がいつ来たくないって言われますけど、男でもいつ来たくないですよ、ね、ああそうですよね、だから一番古いですからね、あとまあ直接聞いた話とか、あと2週間ワイシャツ買えないとか、大臣に会うから奥さんに持ってきてもらったとか、そういう話ばっかりですよ、ね、いやそうですそうです、で建物暗いしですね、なんか、うん、まあ GHQ を使ったそのまんま使ってますからね、あそこは、うん、あ一旦取り上げて一旦取り上げて返してもらって、はい、うん、だからそういうあのすごい、まあ彼らの自負なんですね、あれはプライドと自負が、うん、あそこに現れてると、だって一番最後まで感謝をあの立て直さなかったのがっていう財務省の誇りですよね、はい、今も立て直してないんで、そうですね、だからまあ、あの いつなんですかね、だから最後にするんだからもう全部建て替えて各省庁建て替えてますから、次は財務省がやってもいいと思うんですけど、うん、いや、というのはあの、まあ、新潮さんなんかは、はい、あの先週ですかね、この配信日からすると、はい、なんかあの財務省を辞めた人々みたいな特集を言ってますよね、うん、あ、結局あの東大法学部出て、ほっといてもあの人が集まってきたのが、うん、全然官僚なんて財務省だって魅力ある職場じゃないじゃないかみたいな、ふうにもうバレてきてますもんね、そうですね、だから今年、まあ、このスキャンダルがあったんで本当に東大、はい、来年ですよね、はい、来年その4月に優勝者があの本当にいい人材が入るのかっていうのは結構心配されてるらしいですけどね、うん、いやチャンネルクララ見てですね、僕があの日本を支えるんだと救うと、あの、財務省入って支給局入って、ね、日本を、ね、いい方向持ってく、ね、はい、行ってくれないかななんて、そうなんですね、だからでそのためにはやっぱり中心人物というかですね、はい、やっぱりその茂林と据えなきゃいけないんですね、そうなんですよ、茂林様はですね、もうこれもう消費税やめましょう、で 何年も前から私言ってますけど、もう増税ただでやめろとは言いません、その代わり大蔵省の看板返す、そうですね、もう安倍内閣岡本次官でこれやって、岡本さん3年ぐらい次官やってもらって、次官やってもらって、だって岡本さんはあの地元紙で言ってますけど、うん、あの増税が財務省の本流じゃないこと分かってますよね、歳出削減、特に福祉削減どうやってやるか、でさらに木下さんの 8% 増税で税収増えなかったって言い切ってますか、うん、そうですよね、ということをちゃんとね、そこは抑えてね、私でもベリアーノとは違うって言ってますからね、ベリアーノは今すぐ 30% とか景気回復反対とか大丈夫ですかみたいな、だからあの人こそもろ財政再建派ですね、で本当にもう宇宙が滅んでも増税みたいな、財務省の中でもこんな人いねえぞみたいな、すごい人ですね、だからもう本当はあのやっぱり中心人物が茂木になったっていうのは良かったことだと思うんですけど、でやっぱりあの財務省の話戻ってたんですけど、ちょっと大虫そうなんですよ、山村先生の持ち込み企画、まあ、私ちょっと実はあの朝原祥子と、はい、まあ、あの兄弟と親と両親とですね、はい、あの兄弟と付き合いがあったもんですから、何ですかそれいやどういうことですか、あの家に訪ねてったんですよ、朝原熊本の八代市っていう、はい、そしたら、ね、そうなんですよ、で同じ熊本っていう、まあ、あのもう一人ちょっと連れがいたんですけど、はい、でその人と一緒に行ったら、まあ、たまたま入れましてですね、朝原県に、はいはい、で家族会議っていうのをやってたんですけどで家族会議に出てくださいって言って96年の年の3月の話だったんですよ、あの打ち合わせないすごい話ぶっ込むのやめてください、ああそうそう、動揺するじゃないですか、そうですか、あの打ち合わせ何だったんだみたいな面白い話を本番でぶっ込むのやめてください、ああそうなんですね、それで、はい、家族会議入り込んで、はい、で入ったら、まあ、要は今回のちょうどあの死刑な7人死刑で朝原死刑になって、ね、証拠が死亡者ですから、でまあ、朝原死刑っていうのは家族としてはどう思ってるんですかと、はい、いう話になってですね、死刑判決降りた時、そうですね、判決降りた時、はいはい、でそれで家族が受け入れるかどうかっていう話になって、大体全員もう
死刑にしなさいと。いや本当に死のうで、死刑にした方がいいっていうことを家族が言ってたんですね、はい、で私その現場で大スクープじゃないですか。だからもうそれを書いてですね、だからみんなおおみたいな話だったんですけど、それどこに書かれたんですか。それは週刊宝石っていう雑誌で4週連続興奮者が誇る、なくなってしまいました、ね、黒字なのに徘徊したりして。そうなんですよ。だから私のこの本って、週刊宝石の残党が編集だったり候補だったり、そうですか、そうですか。いやもうバラバラになっていったんですね。私暇になった週刊宝石の研究ってやりたかったの、そうですね、もう名雑誌ですよ、そこが書かれてたんですね。そうなんですよ、私がいると売れるんですよ。だから私がいなくなると売れなかった。自慢に言わない、好感度があります。そうですね、せっかく好感度上げてるの自分で抑えてるんですね。すみません、ちょっと用意しすぎました。自分を持ち上げんでもみんな分かってますね。まあとにかく私が行ったらですね、まあもうすごい点カンカン学の議論が行われてて、でそれで誰に骨を継がせるんだっていう話になったんですね、あ今まさにそれ。そうなんですよ、20年ぶりに大問題って感じですね、はい、そうなんですよ、はい、でまあその時は実はアーチャリーっていうですね、三条有名な人ですね、名前が出てまして、はい、でアーチャリーにその譲りたいという意向はあると、はい、ただうちも墓があるしで実家に戻したらどうかっていう話も同時に出てたんですね、はい、だからそういう生々しい話をもう今でも頭にこびりついて離れないんですけど、はい、でまあそういうのをずっと聞いてて、はい、まあ結局でオウム真理教事件って何で起こったのかっていうですね、はい、ことを家族にいろいろ聞いたら、はい、やっぱりもともとすごい恨み骨髄だったと、社会に対して、社会日本に対してですね、はい、でそれはだから自分たちが教えたんだと、はい、で日本はまあ悪くて朝鮮半島とかですね、はい、悪いことをして、でそれでまあ結局そういう日本政府日本国家、はい、警察自衛隊も含めてですね、それはもうやっぱり悪いものだというふうに教えたと、はい、自分たちが、うん、でここが私はやっぱり原点だと思うんですね。反日が、反日教育、反日教育サリに走ったと、はい、それも本人家族が間違いないって言ってましたんで、はい、だからそういうところマスメディアの人は私もうちょっと突っ込んでもらいたいんですよね、うん、で教育っていうものは何なのかとかですね、うん、子供の頃にやっぱりこう教えられたものって残るじゃないですか、はい、でそれが残ったままその社会に出たらあんな、まあ、宗教っていうですね、うん、変な新興宗教で、まあ、はい、力を持ってああいうふうになっちゃったっていう、うん、でその前後の脈絡を今人権とかリベラルとか言って昔のその生い立ちとか全部消しちゃうんですね、はい、でまあご存知の通り、地下鉄サリン事件で霞が関で巻きました、ね、日本の支配者は官僚だっていう東大法学部出た人たちに対する怨念でやっちゃったわけですよね、はい、でその人オウム真理教でサリン巻いた人たちと一緒にするわけじゃないですけど、うん、ただ財務省を解体しろとか、うん、もう財務官僚数学もできないバカだとかそうやって言ってたって、うん、別に日本が良くなるわけで何でもないですからね。そうなんです、そうなんですということを本当に強く言いたい、ね、そうなんですね。だからそういう反日思想だけを左翼思想みたいなものだけをこう偏った教育を受けると、うん、そういうふうになってしまう。私も本当にその時にもう、はい、もう痛感しましたんで、はい、まあ結局だから教育関係者の人もそうなんですけど、まあ結局だから正しい、まあ反権力とか反体制は私はあってもいいと思うんですけど、はい、もう完全に反日とか、はい、いわゆる反権力、そう反政府反権力がいけば反国家は困る、そうですね、ですね、はい、まあだからまあ、家族がもうすごく悔いてましたんで後悔してましたんでですね、はい、これはだから私としてはもう一回もう一回、まあ、マスメディアも含めて反省すべき点もあるんじゃないかというですね、いや最後私の方から主催者としてこんな一見ふざけたタイトルをつけた趣旨を、はい、まあ、最後に視聴者の皆さんお伝えしたいんですけれど、うん、特にこの番組見てる財務省の人に言いたいんですけど、まあ大昔でいうと井上順之助とは高橋コレキューでやってること真逆でしたけれども、うん、これをやって殺されてもいいんだと信念でやってたんですよ、うん、で近未来近過去だって臼井さんとか国民に何をされてもいいからこれは信念のためやってたんだと、うん、それ正しいかどうか別にしてですよ、井上順之助の金塊金とか臼井さんがやった消費増税いいとは思わないですよ、うん、
まあ、高橋これ起用等 の, あのリフレットを同じにしていいかどうか分かんないけれども、ただ自分が信じる政策のためにだったら死んでもいいという信念でやってたのが大蔵省の人である大蔵大臣にやった政治家なんですよね、うん、じゃあ今財務省の皆さん本当に増税この状況で国民が死んでもいいから増税するって仕事で自分殺されてもいい格好でやってますか、うん、そうですね、だから本当決明談だってオウム真理教と一緒でそういう不満分子がやらかしたわけですよ、うん、226の青年証拠も同じなわけですよ、うん、ということをあのちゃんと考えてほしいなということで、うん、まあ、一見ふざけたタイトルですけれども、うん、そういうメッセージを送ってですね番組を終わりたいと思いますが、山先生、はい、いよいよ財務省人事も佳境になってきて、次はもしかして答え合わせ編かもしれませんが、あ、そうですね、もしかしてもう一腹あったらお出まし、ね、あ、ね、はい、まあ、ラストがどうなるか、どんでん返し、次2人でやるか柏本と3人でやるか、そうですね、まあ、そう、あのどんでん返しがならないように願ってますけど、茂林様よろしくお願いします、はい、茂林の力のあの尽くしていただければそのままこの自分になると思いますんで、私は岡本さんに、はい、よろしくお願いします、岡本様って伏してお願いして番組を終わります、どうもありがとうございます。